っちが食べっぷりあるんだよね。しっかり抱え込んだらまだ早いんで。こいつ食べた。食べたちぎって食べてこいつ。まだほら早すぎる。けどほらだんだん警戒して逃げちゃうじゃん。もうダメだよ。ちょっとこっちか。抱きかかえるようにしてからにしないとさ離しちゃうんだよ。もうちょっと待って、早すぎる。早くやらないとね、逃げちゃうんだよ。逃げないって。警戒しちゃってダメだよ。もうダメだ。それもダメ。暴れん坊だ今日。こういう手しかないの。あ、じいじ捕まって。おい。挟まれた？うん。胴体掴めばいい。ちょっと手すぎる。やった、捕まえた。怖がらないで掴む。いてて。今6匹だね。あ、でかいの出てきた。探してたやつ。ああ。こんな感じね。難しいね。重い。肉はザリガニって近いのよ。